ムガデヨギヒ。ゴッド機関が当王朝幻想皇帝の愛人、ヨギヒの死体にムカデの能力を移植して誕生させたゴッド悪人軍団の一人、ランバラ博士の親友、ヤン博士の娘と自称する少女になりすましてジンケイスケに接近し、RS 装置の設計図を奪い取ろうとした。センスで攻撃を防ぎ、ダーツを使って攻撃する。中国拳法やヌンチャクを使って戦う。カラス型爆弾を召喚して爆撃もできる。立花のおやすさんを人質に取り、設計図を奪おうとするモライダー2号に阻まれた。多彩な武器と中国拳法で戦ったムカデヨウギヒ。変身前の牙を生やした娘もインパクトがありました。共戦所。白虎同士の娘の吸血鬼。共戦所。特殊な長い針を人間の首に突き刺して、血を吸う。ドラキュラと同じく強烈な光とニンニクには弱い模様。普段はエリナマズバラという名の週刊スポーツのカメラマンになりすましている。伊達三兄弟が働くスポーツジムに向かい、伊達翔吾の写真を撮影し、それに呪いをかけて翔吾の命を狙ったが、子供が持ってきたニンニクを見てパニックになる。その時、翔吾の優しさに触れ、彼の命を奪うことをためらう。テロル闘人として三兄弟と真正面から戦い、最後は、バトルホークにとどめを刺された。私も人間に生まれたかった。と言いながら生き絶えた共戦所。翔吾を愛したテロル闘人でした。化け猫。白い猫の顔と、額に歯を出して笑みを浮かべる女性の顔をつけた妖怪。化け猫。猫らしい俊敏な動きと、日本刀や鋭い爪。様々な忍法で攻撃する。アジトはペットショップ。子猫をいじめる人間を憎んでおり、猫の泣き真似で子供たちをおびき寄せて、妖術神隠しで誘拐し、妖怪たちの食料として子供たちを売り飛ばしていた。和装の女性の姿で5人に近づき、痺れ薬の料理を彼らに与えたり、化け猫ロックを踊らせたり、子供たちを妖術で操り、猫のように凶暴化させ襲わせたり、さらには捕らえた鶴姫を釜茹での刑にしたり、核レンジャーをかなり追い込んだ。ペダン星人。第八銀河系ペダン星出身の宇宙人。地球防衛軍が打ち上げた観測ロケットを侵略行為と勘違いし、その報復としてキング女王を地球に送り込んだ。変身能力を持っており、科学者のドロシー・アンダーソン博士になりすまして地球防衛軍を欺く。諸星団と人間の姿で話し、宇宙人同士の約束として本物のドロシー博士を返し、地球から手を引くことを約束するが、防衛軍とウルトラセブンがキング・ジョーに苦戦しているのを見て方針を変え、地球侵略を開始する。セブンとの約束をあっさり裏切ったペダン星人。ヘリヘリ。天身の生々しい鱗が不気味な不思議獣。落ちこぼれの生徒が集まる6年0組の担任、美鈴先生になりすまし、子供たちに風魔教育を植え付けようとする。美鈴先生がピアノを弾いている中、ヘッドホンをつけている生徒たち。ヘッドホンから流れてくるのは、なんと不思議ソング。風魔教育によって洗脳した6年0組の生徒たちに陰険な弱い物いじめを繰り返させて、子供たちの心を荒廃させようとする風魔。ギャル軍団と一緒にレオタード姿でシャイダーを攻撃したヘビヘビ。変身前の顔に浮かぶヘビの鱗がとても気味悪かったですね。魔女ザルバー。青いレオタード、黄色いブーツ、マントの裏側が赤の衣装を身にまとい、長い爪、後頭部にもう一つの目を持つ西洋妖怪の魔女の一人、生まれ故郷は火の国イタリア。伊賀忍者黒丸を殺して、その遺体を操り人形にし、自分は伊賀くの一夜ごろの姿になりすましてハヤテたちに近づき、彼らが持つ忍者嵐大ひまきしの向きを狙う、凄まじい顔で呪文を唱えて炎の壁を作り出し、フェンシングのような剣で嵐と激しい戦いを見せるが、苦手なまたたびに耐えれず嵐に捕らえられてしまった。最後はマントを外し、青いレオタード姿で戦ったザルバー。八女を思わせるフェッシングさばきが印象的でした。
コングデッドマン、フェズ2。ゴリラの遺伝子情報を持ったゴリラ型のデッドマン。驚異的なパンチ力のある頑丈な腕は、防御姿勢を取ることによってあらゆる攻撃をブロックできる。飛び道具を一切使わず、肉弾戦でリバイスを追い詰めた。契約者は、五十嵐桜の友人で、五十嵐一輝の幼馴染でもあり初恋の相手だった桶谷彩香。岩の塊のようなフェーズ1から、彩香と一体化、フェーズ2へと進化した姿は、女性のボディラインを生かしたフォルムになっている。衝撃波だけでビルを破壊するパンチ力。車両を軽々と持ち上げる怪力でリバイスにダメージを与えた。ピット星人。ウルトラセブンに初登場し、平成のウルトラシリーズのエピソードにも何度も登場してきたピット星人。令和のウルトラシリーズにも引き続き登場していますが、ウルトラマンレッカーに登場したピット星人は、デレキングのエリーの飼い主であり、ユウコという名で地球に住み着いている。一人で宇宙旅行をしていたところ、宇宙船がトラブルを起こし地球に不時着。仲間の救援を待ち続けている。マンションを借りてエリーと地球で生活していたが、甘やかして餌を与えすぎたことや、地球の環境下で成長が早まり、巨大化したエリーが発電所を襲撃する原因を作ってしまった。友達のは、ではなくエリーと一緒にいろんなポーズを見せていたピット星人ユウコ。ニュー戦闘機怪人メド。ギリシャ神話の怪物メデューサをモチーフにしたニュー戦闘機怪人メド。ヒロウチン皇帝が開発した人工皮膚と人工臓器を使用してヘレンとフリ二つの姿になり、スキルバンの命を狙う。ニセヘレンは、スキルバンのサーチアナライザーでも見破ることはできない。まずはダイアナに接近し、彼女を容赦なく打ちのめし、後からやってきたスキルバンにも襲いかかり、チョップや飛び蹴りを食らわせた。弟だからと言って手加減はしません。本物のヘレンと顔を合わし、彼女を動揺させるニセヘレン。巧みにスキルバンを欺き、さらに機関銃で彼を追い詰めました。動物機。バシやサメやゾウなど様々なアニマルをまとったベニツヒ。ほんの覚醒病院に勤務している看護師。キリタ風化が看護に対する熱意を空回りさせ、欲望を加速度的に高めたことにより変貌してしまった姿。生きとし生けるものは、みんな入院しろー。私が看病してやるー。と言って、欲望を大解放してドンモモ太郎やギジブラザーに襲いかかった。パトレン3号にアバターチェンジするギジブラザーを踏みつけ、優位な戦闘を見せたが、宿主が戦闘に不慣れなせいか、ドンモモ太郎に飛びかかられあっさり押し倒されてしまった。モデルとして、動物戦隊獣王ジャーが使われており、宿主の名前や病院名などにも獣王ジャーに関係する名前が付けられていました。